세상을 지배하는 무시무시한 짐승왕, 그에게 제물로 끌려온 소녀가 있었는데 顔を上げてみせよ。 빈약한 몰골에 바로 처분하자는 신하였지만 ちょっと失礼じゃないですか？ 다른 재물들과 달리 전혀 겁먹지 않는 소녀. 일부러 겁을 주려 해봐도 王様肉球プニプニ。貴様。私はここから逃げても帰る場所も待つ家族もいないの。だからここであなたに食べられておしまい。それでいいの。 보통 인간들과 다른 여주가 궁금해진 남주였고 その強がりいつまで続くか。貴様はそれまで特別に私のそばに置いてやろう。 물론 이후에도 전혀 겁먹지 않는 여주. 억지로 덮치며 겁을 주려 해봐도 私もっと怖いもの知ってるの。 예전 태풍이 오는 밤 부모님의 얘기를 들었는데 여주는 친딸을 대신할 제물로서 키워진 것이었죠. 自分が初めから生贄として育てられていたことよりも両親だった人たちの冷たく凍った瞳が何より恐ろしかった。だけど王様の目は全然違う。だから怖くないよ。王様、もしかして無理して怒ってたりして？サリフィ、お前は哀れな娘だ。 이후 도시에 시차를 나온 남주. 예전 인간과의 전쟁에서 폐허가 된 곳이었고 주기적으로 시차를 나오고 있었죠. 下の町はこことは違って無法地帯だ。王宮から最も遠いこの都市は過激反乱分子の根城となり、今でも人間どもとたびたびいさかいを起こしている。 겉으로는 무서워 보이지만 누구보다 마음이 따뜻했던 남주. 백성들을 돌보는 참된 왕이었죠. 그런 그를 꿰뚫어보는 여주였고 はい、これ王様に。王様かわいい。貴様、王たるこの私を愚弄し。だって王様っていつもこんな顔してるでしょ。でもこうやって綺麗なもの目の前にしてると少しは楽な気持ちにならない？ 아 진짜 반할 수밖에 없겠죠. 그리고 그날 밤 먹구름과 함께 천둥번개가 쳤으니 お前は魔族も恐れぬくせにたかが雷が恐ろしいのか。だって 그러자 꼬리로 포근하게 감싸주는 남주. 극푹신함에 한껏 신난 여주였죠. まったく現金なやつだ。さっきまで震え上がっていたくせに。王様があったかいからもう怖くない。ねえ王様、王様も私の前では何にも無理しなくってもいいんだよ。私にはもうすぐ最後の夜がやってくるから。 이후 보름달과 함께 공예의 날이 다가왔고 제물로서 바쳐주게 된 여주였는데 生贄ってこんな綺麗な服着せてもらえるんだね。宰相さん、なんか花嫁みたい。話を聞けと言っておろうが。 그렇게 제물의 방에 들어간 여주였지만 그녀를 기다리고 있던 건 남주가 아닌 간신이었죠. 人間に迎合したひよった王などに国は守れぬ。今宵ここで玉座を降りていただくのだ。どうせこれから死ぬ命、我が有益に使ってやろう。王の従者か。腰抜けの王に追従する国賊めが。腰抜けなんかじゃない。王様は少しでも無駄な血が流れないように自分を殺してこの国の人を守ろうとしている。王様は立派な王様なんだから。 이후엔 당황한 틈을 타 칼을 빼서 쫓아냈고 자신을 지켜준 남자가 남주임을 직감합니다. 私は王ではない。王様だよ。私にはわかる。 사실 절반은 인간의 피를 가지고 태어난 남주. 보름달이 되면 인간으로 변하는 것이었죠. いくら虚勢を張ったところで小娘一人欺くことすらできぬ。こんなに弱く情けない王がいるものか。弱くなんかないよ。宰相さんに聞いたよ。いつも公儀は王様と生贄の二人きり。王様が生贄を食べちゃうところは誰も見てないって。夜が明けると生贄の姿はなく辺りは人間の血で染まってる。みんなはそれで公儀が行われたのがわかるんだって。こんなこと本当に弱い人にはできないよ。王様は強い。誰よりも。だから最後は王様に食べられたいな。 그 여주의 말에 참을 수 없었던 남주. 그대로 먹어치울 리는 없었고 왕비로 맞이합니다. 何をよまいことを。
王家に人間の血を入れるなど。意義のある者は心して前へ出よ。ほら、やっぱり怒られちゃった。何、文句は言わせん。あ、そうだ、王様、私ずっと名前を考えてたんだけど、どうかな。名前？レオンハート。私の国の古い言葉で勇敢な心っていう意味なの。レオンハート。はあ、悪くないな。 이후 시간이 지나 연애가 일렸고 수많은 마족들이 모여들었죠. 人間の娘、最初さん、良いか。今日はくれぐれもつつましく、とにかく動き回るな、口を開くな、何もするな。でもお客様をおもてなししたりとか挨拶だってこんなに考えてきたのに。余計な気を回さんでいい。貴様は王の気まぐれで生かされているだけの生贄に過ぎぬのだ。諸侯の反発は必至。人間をそばに置いているというだけで王には大きな足かせなのだ。そのことを夢夢忘れるな。 재상의 말대로 여주가 등장했을 때 반발이 어마무시했으니 王よ、これは一体どういうことだ。ご説明を。静まれ。王様。大丈夫。こうなることは分かってた。私は最初からまがいものだもん。だけどせめて言われた通り堂々としてなくちゃ。 그러자 접시를 들어 음식을 담더니 おお、おぞましい、卑しい人間が胃の一番に。どうぞ。王様が今日の宴のために皆さんのためにご用意されたごちそうです。お腹いっぱい食べてください。 자신을 욕하는 마족에게 음식을 건네주는 기존세 여주. いかがですか。大変おいしゅうございます。 그 행동 덕분에 모두들 마음이 풀렸고 즐겁게 연애를 즐깁니다. あの娘、何を勝手に。構わぬ。しかしあやつめ、あれだけおとなしくしていろと。ああ、あれはお前は愚か。私の思い通りにすらならぬわ。 이후엔 사용인들을 도와주며 연애를 도왔지만 그걸 안 좋게 보는 마족도 있었으니 忌まわしい人間の娘め、私は騙されんぞ。 그러자 발을 걸어 넘어지게 만든 이 새끼. 그 탓에 술을 뒤집어 쓴 남주였죠. なんという無礼な、それに品のない娘だ。卑しい人間め、さてはわざとやったな。悪くない酒だ。血相になった。 발 거는 장면을 보고 있었던 남주. 왕비를 건드리다니 바로 처형하려 했지만 그걸 제지하는 여주였죠. 貴様は己が侮辱した人間の娘に救われたのだ。覚えておけ。ただし次はないぞ。 그 탓에 생각이 많아진 여주. 王には大きな足かせなのだ。これじゃ私本当に宰相さんが言うように。 그 꿀꿀한 마음을 눈치챘는지 여주를 찾아온 남주. 소환수를 불러서 바람을 세게 해줍니다. 그 덕에 솔직한 마음을 털어놓았죠. 王様はみんなの前であの魔族の人を本当はあんな風に仲間を傷つけたくないんでしょ。私をそばに置いたら王様またあんなことしなくちゃならなくなるよ。暴け。見ろ、ソリフィー。私はこの国の王だ。私はこの国を守り同胞を導く責務がある。私のような虚構の王が背負うにはこれ以上重いものはない。だがお前といる時だけは私は王の枷から解放される。ただ名前を呼ばれるだけでその責務を忘れそうになるほどに。こんな思いは初めてだ。そしてお前がいればこそ私はいつか誠の強き王になれる。私のそばにいろ。それがお前の役目だ。 진짜 초슈퍼스윗 사랑 고백을 해버린 남주. 그 보답으로 뽀뽀를 해주는 여주였죠. 이후엔 도움이 되기 위해 마족 공부를 시작하는데 색으로만 보니 어째 쉽지가 않았으니 所詮人間ごときに我々魔族の崇高な歴史など理解できない。王のご命令で仕方なく教鞭を取ったが、これ以上は時間の無駄だ。私は仕事に戻る。宰相さんのお仕事って何？宰相は宰相だ。王のご政務の補佐をするのが私の役目。王はとてもお忙しい。もうずっと休息も取っておられぬからな。
그 얘기를 듣자 남주에게 휴식을 주고 싶었던 여주. 마을을 구경하고 싶다고 쫄라서 밖으로 나옵니다. すごい賑やか。それに本当にいろんな種族の人たちがいる。じゃあ早く行こう王様。私を王と呼ぶのはやめろ。そうだね。それじゃあ行こうレオ。 그렇게 진행되는 알콩달콩 마을 데이트. 그러던 중 미아를 만나 부모님을 찾아주려는데 貸せ。これなら母親からも見えるだろう。なんだろう今のめまい。この頭が重いせいかな。 이후 무사히 보호자를 찾았지만 떨어지는 아이를 받으려다 인간인 걸 들켰으니 うちの子に触らないで。 인간인 걸 알게 되자 난리가 났고 급하게 여주를 데리고 이동합니다. 戻るぞ。これ以上騒ぎが大きくなる前にな。 마족들의 박해에 마음의 상처를 받지 않았을까 걱정했지만 王様ごめんなさい。私の不注意で町の人たちを怖がらせちゃって。恐れたというのか、魔族が人間を。だって私を見た時のみんなの目、人間が魔族のことを口にする時と同じだった。確かに魔族の人たちは人間よりずっと強いのかもしれないけど、今日会ったあの人たちの中には好きで人間と争いたがっている人なんかいなかった。それは私たち人間だって変わらない。魔族も人間もまるで同じに映る。お前の瞳の前ではどんな嘘も通用せぬだろうな。謝るなら私の方だ。私がついていながらお前を危険にさらした。私は今日一日お前との休息を心から楽しんでしまった。王として生まれ今日までこのような不覚は初めてだ。不覚なんかじゃないよ。だって私すっごく嬉しいもん。 하지만 이윽고 쓰러지는 여주. 오늘 많은 마족들과 접촉한 탓이었죠. もともと人間の体は正気にようございます。するとこのままではこのままでは娘の命は蝕まれ続け、やがては尽きることとなりましょう。 그렇게 여주가 다시 일어났을 땐 目が覚めたかい。 인간 마을의 진료소에 와 있었죠. もう3日も前さ。意識のないあんたを誰かが診療所の前に置いていったんだよ。置いていった。この紙を残して。魔族の文字と王家の印。王様から。文字は読めないけどきっとそういうことなんだ。私王様に助けられたんだ。 어쨌든 이대로 토라져 있을 수는 없었고 진료소의 일을 도와주는 여주. 특유의 밝음으로 마을 모두와 친해집니다. あんたはよく働いてくれて助かるよ。患者さんの評判もいいし。そんなことあのね、主人とも話したんだけど、他に行くところがないんならずっとここにいていいんだよ。行くところ考えちゃダメ。私はあの国では暮らせない。無理をして戻ってもまた王様に心配かけちゃうだけだもん。 하지만 다음날 자주 가던 가게에서 문전박대를 당하는 여주. 마을 사람들의 눈초리도 차갑게 변했고 서둘러 진료소에 돌아왔을 땐 おじさんおばさん。出て行ってくれないかサリフィ。君が魔族の国から逃げてきた生贄の娘じゃないかって町中の噂になってるんだ。もし魔王が娘を追ってきたらどうする。そんな娘をかくまったら町が潰されるって。あんたもう体は何ともないんだろう。だったらもうどっかよそへ行っておくれ。 그렇게 마을에서 쫓겨납니다. また行くところなくなっちゃった。でもそれは今までだって同じだもんね。私は大丈夫。だって私には何があっても王様がいてくれるから。大丈夫じゃないよ。 그러나 중 발을 얻디딘 여주. 절벽에서 떨어지는 걸 남주가 구해줍니다. どうして王様がここに。それも人の姿で。正気のない人間の世界では私は魔族の姿と魔力を失うのだ。おかげでお前を追うにも骨を折ったぞ。追うって私のことは置いていったんじゃ。何を言っている。お前に手紙を残しておいただろう。お前を必ず迎えに来ると記したのだ。
그러자 도끼를 막아주는 반지를 끼워주는 남주. 앞으로도 함께 있을 수 있게 된 둘이었죠. 하지만 둘의 사랑은 그렇게 순탄하지 않았으니 失礼ながら先のサリフィー様お披露目の宴以降各国から抗議問い合わせの書簡が殺到しております 따라서 각국에서 신부 후보들이 도착했죠. 물론 빠꾸 없이 돌려보내려는 남주였지만 だけど宰相さんの言うことは私もその通りだと思うよ。人間の私のせいで王様いろいろ大変なんだもん。では私が諸侯どもの機嫌を取り側室を置いたとしてそれがどういう意味かお前には分かっているのか。意味？側室くらいは一応私も知っているけど、王様の助けになれるなら私はそれでもいい。それは本気で言っているのか。そんなこと言ってないよ。王様今日なんか変。妙なのはお前だ。この件でこれ以上お前と話すつもりはない。さっさとその口を閉じて寝てしまえ。 그렇게 거하게 싸운 둘이었고 마침 그날 밤 신부 후보 하나가 남주의 방에 들어왔으니 そのように怖いお顔をなさらないで。王様のサリフィー様へのご寵愛は承知いたしております。ただやはり王様も殿方ですもの。ご側室の一人や二人は必要でしょう。だって人間の姫とはこうやって愛し合うことはできませんものね。 분명 남주에 도움이 된다면 상관없다 생각한 여주였지만 자신도 모르게 문을 열어버리고 말았죠. ごめんなさい。お邪魔しました。サリフィー様ったら慌て者ですこと。さあ王様、続きを。まったくだ。いらぬ客のせいで本当の待ち人を逃した。去れ。これ以上私の前にその醜い野心を晒すな。 다음 날에도 여전히 사이가 소원한 둘. 그 탓인지 신경이 날카로워진 남주였고 그 어마무시한 포스에 실수를 해버린 후보가 있었죠. まあ、なんなの？ムルガ王国の第六王女アミト姫ですわ。あんな醜い爬虫族まで縁談の申し込みに？なんてずうずうしい。 하지만 그런 그녀조차 친절히 챙겨주는 여주. 아미테 역시 인간임에도 차별 없이 대해줍니다. 属国となって日の浅い爬虫族は何かと迫害され王にも相手にはされぬだろうと諦めていたのですが、その王は少々変わった趣味をお持ちではないかということで。 한편 그녀가 신부 후보가 된 목적은 따로 있었는데 바로 요르문간드 근위대장 때문이었죠. 예전 그에게 도움을 받았었던 아미트. 아주 홀라당 반해버렸고 どうしてももう一度お会いしてこのスカーフをお返ししたくて。そのために王様とお見合いに？自分でもバカだと思いますわ。けれどそのお方のそばに行けるのならどんな思いをしても良いと思えてしまう。それが恋というものですから。恋か。私はよくわかんないな。鐘が鳴るのです。ドキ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 。他の女性と親密にしていらっしゃると胸はチクチク痛んでしまう。そんなお方が覚えがあるのですね。逃げないでまっすぐ向き合ってサリフィー様のお気持ちを素直にお伝えすればよいのです。 거기서 둘이 있는 모습을 보게 된 신부 후보들. 왕비에게 아앙 떤다며 괴롭힘을 당했죠. 爬虫族の清掃は随分と大胆ですこと。まさかあなたたち。いいのですサリフィー様。だって今夜は。ええ、ヨルムンガンド様がご出席になる晩餐会。もしかしたら一言でもお話が。なんて淡い夢を。 그런 그녀를 내버려둘 수 없었던 여주. 자신의 옷을 벗어서 아미테에게 줍니다. どんな苦しい思いをしてもそばにいたい。それが恋なんでしょ？ 덕분에 여주의 옷을 입고 등장했고 용기 내어 스카프를 건넵니다. 見違えましたぞ。いつぞやの小さなレディ。よかったアミトさん。私もちゃんと向き合うから。どうも。この正体不明の気持ちに。 하지만 어째 음료수를 마시자 기절한 여주. 눈을 떴을 땐 신부 후보가 눈앞에 있었고 ねえあなた、その場所私に譲ってくださらない？ 남주에게 까이고 자존심 상한 이 새끼. 괜히 여주에게 화풀이하고 앉았으니 もし私がいなくなったとしても王様はきっとあなたを隣に置いたりしない。王様はそんな人じゃないもの。お妃様にはなれなくても私あなたには王様の隣あげたくない。
그러자 빠꾸 없이 공격하는 이 새끼. 아미트가 보호해줬지만 나가 떨어졌고 여주가 당하려던 순간 남주가 등장합니다. 昨夜私が言ったことを忘れたか。申し訳ありません。けれど私はもうこうするしか。黙れ。これが最後だ。二度と私の前にその醜い姿を見せるな。 아주 속 시원하게 해결해준 남주. 이후 대화를 나누는데 私は側室も他のどの女もいらぬ。私の求める女はサリフィー。お前ただ一人だ。鐘が鳴るのです。 아주 그냥 사랑종이 제대로 울려버렸고 남주에 대한 감정이 사랑임을 깨달은 여주였습니다. 과연 둘의 이야기는 앞으로 어떻게 될까요? 지금까지 재물공주와 짐승의 왕이었습니다.